みんなの祈り叶えてあげてね。私は不思議な力で美女に変身できるのです。食べちゃ、いや、なんでもない。ちょんちょこちょんちょこ、仲良しのお友達のために歌います。ちょこぼちょこちょこちょこぽ、ちょちょこちょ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 こちょちょちょ。皆さん笑ってくださいよ。ライトニングさん、どうもです。みんなを笑顔にするのが最高だぜ。ライトニングさん、ライトニングさん、ソウルシード高く買うわよ。仕方ないな。善悪を超えた彼岸に眠れ。失った時を取り戻す。
兵戦で粉砕しよう。仕方ないな。女神に託されし力を。ターゲット発見。やっやっバルハラがお前を迎え入れる。読まれるものか。散り果てろ。期待しててくれ。失った時を取り戻す。解き放とう。反撃に転ずる。当然の結末だな。突破口を見出す。待たせたか。ここで攻める。
た会えたな。バックアップがいればな。待たせたか。くらえ。崩してやる。反撃に転ずる。待たせたか。期待しててくれ。反撃に転ずる。期待しててくれ。神々例のあれ変えましたか。開店直後に行かない。宴の疲れを。いらっしゃいませ。ご宿泊でしょうか。
セラ。もうすぐだよ。帰れるんだよお姉ちゃん。待ってくれ。ブーニベルゼのご褒美か。私に解放者を務めさせる餌として神はセラの姿をちらつかせたに違いない。そんな風に推測してからふと気づいた。セラの声、セラの笑顔、よみがえる懐かしい面影に思いがこみ上げてくるはずなのに、私の心は冷めたまま、むしろ皮肉に受け止めていた。最後の一日が花開く。今日も帰ってこれましたね。サッツさんとドッジ君を見ていると父を思い出します。サッツさんとは正反対の厳しくて口うるさい父親、そう思い込んでいました。たとえ目に映らなくとも魂は存在するんですよね。そう考えないとドッジ君の身に起きていたことは説明できません。人の心と魂は神にとって未知の存在です。人間の感情は人間同士にしか理解できないものです。もっとも人間同士でも分かり合えない時はあります。僕と父がそうでした。長い間すれ違っていたんです。ユールが教えてくれたんだ。バルハラの天使はオーディンの生まれ変わりだと。あいつはチョコボンに転生して私をまた助けてくれたんだ。転生、魂ある者は自分の意志で何度でも生まれ変わることができるということでしょうか。私はそう信じている。よみがえったセラときっとまた会えるとな。セラの声を聞くことはできないが、きっと気持ちは同じはずだ。滅びの日が訪れればファングはバニラを救いに行くだろう。必ずな。ライトさんはどうしますか。レテのみそぎを止めますか。神の意志に背くことになりますが。忘れるな。私はセラを人質に取られてるも同然なんだ。神に逆らう自由などない。つまりセラさんのことがなければいつでも裏切る用意があるってことでしょうか。鋭い質問だな。私を信用できないか。ごめんなさい。腹を探ろうとかそんなつもりじゃないんです。たとえ真意に背くことになっても僕はライトさんの側につきます。一瞬だがセラと会った。解放者の働きぶりが順調だから神がご褒美をくれたらしい。あまり嬉しくなさそうですね。解放者になって人間らしい感情が鈍ったのかもな。人間から遠ざかる代わりに神に近づいているんだと思います。急に何を言うんだ。解放者とは神の使いです。
気力を高めるというのは神の領域との結びつきを強めること、すなわち神に近づくということなんですよ。だとすると私はだんだん人ではなくなり、最後には神になってしまうのか。笑えない冗談だな。モーグリは生きてたんですね。多くの仲間に囲まれて幸せそうで本当に良かったです。